がある方は、まずは見学だけでも結構ですので、お待ちしております。この後、以前のお茶割り、物飛び、そしてその天井で少し踊りながら、大会踊りのイメージされるものと、29年前に師匠であるので、橋本光弘君に発表していただき、現在の規定に引き継がれています。お聞きください。はい。
ありがとうございました。ありがとうございました。